どうもチェです。はい、ということで今日はね、珍しくお店にいるんですけど、なんでお店にいるかっていうと、僕がね担当するジエダの19年秋冬のね立ち上がりのアイテムが届きましたので、そちらをね紹介したいと思います。まあ、いわゆるねデリバリー動画というやつですね。お待たせいたしましたということで紹介していきたいと思うんですけど、アイテムはまずデニムですね。デニムで、アイテム名が2ウェイデニムパンツということで、まあギミックが効いてて2ウェイになるんですけど、それはちょっと置いといて、まずね色が4色ハウデでは取り扱いがあります。で、色がね、まあこれがブラックのユーズドですね。はい、こういう感じの色、ちょっと伝わるかな。はい、というのがまあ1色目。で、2色目がこれがねインディゴのユーズド。はい、で3色目がこうね、ブラックのユーズドとインディゴのバイカラーというか、まあパッチワークでねこう違う色が配色されてるコンビネーションというかのが3色目。で4色目がこれインディゴですね。インディゴで、これはユーズドじゃなくてワンウォッシュになります。はい、で、まあ、今ね色を紹介したんですけど、まあ、一つ一つねちょっと今度は特徴を見ていきたいと思います。このパンツの特徴、まあね、まずここがジッパーフライです。はい、であとは後ろのね、この右の後ろにジエダってねこう書かれてるパッチがついてます。はい、であとここにもねちっちゃいこうタグがついてます。で、このパンツの一番の特徴、まあちょっとねここまでねもうちょっとねバレてるんですけど、ここですね、この裾のこう前はこうなんだろう膝ぐらいで切り替わってるんですけど、後ろはこうお尻のねちょっと下ぐらいでこう切り替わってるんですけど、ここがね変形するんですよ。変形して、それがまあ2ウェイの由来というかになってて、2ウェイの由来というか、まあ、2ウェイたる作りになってるんですけど、これがね変形するとどうなるかっていうと、もうね先にちょっと変形させちゃったんですけど、こっちが元々の形、まあノーマルの形、はい、まあ後ろがこのお尻あたりで、前が膝ぐらいなんですけど、変形させるとその位置が逆になるというか、こうなってて、ね、今度後ろ側がこう膝裏ぐらいの長さで切れ替わって、前がまあももの中間ら辺で切れ替わるようになるっていう形になるんですけど、これがねどうやってなったかっていうと、このデニムがあるじゃないですか、このねこのデニムがあって、これ変形させる時にはまずねこの後ろのここのところからこう手をねこう突っ込んで、こう生地をねちょっとこう引っ張ってね、ここをこういう感じで通してこうひっくり返すっていうね、ひっくり返すとこう切れ替わるんですよね。はい、ひっくり返すとこう切り替わります。はい、っていうのがまあなんだろうな切り替え方というかになります。で、こうまあ切り替えると、さっきも言った通りね、この位置が、切り替わりの位置が前と後ろで逆になるというか、という形になってて、今度ねここを戻す時には、この前から、さっきは最初変形する時は後ろからこう手入れてひっくり返したんですけど、元に戻す時は前からこう手を入れて、こう生地をねこうちょっと引いて
繰り返してあげると、ひっくり返してあげるとこうね、元に戻るというか、よし、こうね元に戻ります。はい、という感じの作りになって、まあね結構変形方法がねいっぱいあるというか、まあ、右足だけやるとか左足だけやるとか両方やるとか両方やらないとか、まあ、一応4パターンで切れるというかっていうのもあるし、さらにこれねまあ見ての通り結構細めなんですけど、細めで結構ね丈が長めなんですよね、ちょっと。なんでさらにこの折り返したとこをこう折るとね、折るとさらにここでねこう飛んでんな飛んでるかな、こう色が変わるというか、そういう作りになってます。はい、そこがね面白いとこですよね、非常に。なんか今までに見たことがないというかね、変形できるっていうチャックでもないし、そこがね結構面白いとこかなと思います、このデニムの。はい、うん、こことかもねこうひっくり返して色が変わると、はい、いうのが大きな特徴になります。まあね早速こちらを履いていきたいと思います。でそうだ、言い忘れてました、お値段の方なんですけど、このねインディゴのワンウォッシュのやつはこれがねちょっと安くて21,000円プラスタックス、21,000円プラスタックスになります。で残りの3色ユーズド加工の方がこっちがね25,000円プラスタックスになります。まあ、このブラックのやつとインディゴのユーズドと、まあバイカラーのユーズド、インディゴとブラックのねコンビネーションのやつが25,000円プラスタックスになります。はい、ということでね早速こちらをね履いていきたいと思います。はい、ということでねブラックのユーズドのものを履いてみましたのでご覧くださいこういう感じですね。いやこれね細さがいいんですよね、細さが絶妙というか、クロスキニーみたいなあんくらいまでピチピチはしないんですけど、いい細さ、うん、ある程度は細いんだけどそこまでねピチピチしないというか、本当にねバランスといいんだよね、この細さがマジでいいです推しポイントと、あとやっぱね色ですね、色が好きですね僕は、このユーズドの黒は特に好きっていうのもなんかね最近の動画で自分の服装にロックミュージシャンっぽい要素をちょっと入れたいみたいなことを言ったと思うんですけど、まさにねそういう要素があるかなと思っててすごいしっくりくるというか好きですね。でやっぱね折らないとちょっとね僕には長いですね、173cm 60キロですちなみに、ちょっと長いので各自ねまあ折って履くのがいいかなと思います。っていうかルックでも折って履いてたので、それをちょっと前提としてね多分作ってるのかなと思います。はい、まあこんな感じですね。はい、ということでね次は、まあ、この色の切り返した版をにしてみたいと思います。はい、ということでね裏返してみました。一応ね両方裏返してみたんですけど、いやいい感じっすねこれ、かっこいいなこれ。はいこういう感じで、で片方はねさらにこの裾を折って、で片方はねブーツインしたんですけど、いい感じっすねこれ、かっこいいなこれどうすかね、いいんじゃないこれ、よくないこれここで色が変わって、ここで色、まあ、普通のブラックユーズドで、今度裏地のまたちょっと違う黒になって、今度折り返してまた元に戻るみたいな、もうかっこいいねこれいいっすねこれ、うん、いや面白いっすね、面白いパンツっすねこれ。いやいいねこの色ね、結構僕はね気に入ってますね、ブラックユーズド、ブラックのユーズド加工。はい、とまあねこんな感じでした。次の色いってみましょう。
はい、ということでね、次の色を履いてみました。これはインディゴ のユーズドのものですね。ユーズド加工、やっぱね、これもね、さっきも言った通り色がいいですね。黒も良かったんだけど、このインディゴもいいですね。うん、いや、程よい具合というかね。うん、で、今回は片足だけこう裏返して、で、片足はそのままでブーツにして、裏返した方はまた折ってます。はい、こんな感じですね。うん、やっぱね、この作りがね、面白いですね。やっぱ色の配色が変わるというか、いや、面白いですね。いいですね。うん、でやっぱさっきも言った通りね、細さがいいですね。細さが、うん、絶妙というかね。はい、という感じですね。で、そうだ、さっき言い忘れたんですけど、僕がね、今回履いてるのは1サイズ1になります。はいはい、という感じです。はい、次の色いきましょう。はい、ということでね、次にブラックの、まあ、ユーズドのものとこのインディゴのね、コンビネーション、まあこの2色の配色のものを履いてみて、で、片方だけ裏返してて、で、裾は両方とも折り返してるんですけど、どうですかね、これやっぱね、2色 の生地を使ってる分、よりね、この作りのギミックがね、よく見えるっていうか、分かりやすいというかね、くなってますよね。うん、インディゴとブラックもね、同系色じゃないし、うん、だし、ここね、こことかインディゴ、インディゴで、裏地で黒、黒みたいな、後ろもそうなんですけど、インディゴ、インディゴ、裏地、黒みたいな。うん、面白いっすよね、やっぱ。色違うだけで全然なんかね、やっぱ違ってきますね。見え方というかが。はい。うん。いや、面白いっすね、やっぱ。このデニム、面白いっすね。特にやっぱ色が違うと面白みが増すというかね。うん。という感じですね。はい、次、最後の色入っていきましょう。最後の色はインディゴのワンウォッシュのものになります。で、今度は全部てか両足裏返して、裾は折り返さず、ブーツにもせずね、履いてみたんですけど、こんな感じですね。で、わざとこうなんか溜める感じというか、クッションを作るというか、ね、そういうイメージで履いてみたんですけど、どうですかね。なんかね、このクッションもね、ちょっといい感じじゃないですかね。はい。だし、そう、なんかこれね、最初履く前はちょっとなんかね、これ地味かなとか正直思ってたんですけど、なんか他の色がやっぱ薄い分か、このインディゴがね、こうバツンとね、濃いじゃないですか。なんでこの裏地とのね、コントラストというかが、なんかさっきのとはまた違った見え方をしてて、いいですね。うん、はい。で、今度ね、この裾を折ってみると、またね、違った見え方というかがしますね。やっぱやっぱ濃い分、うん、なんか全然見え方が違いますね、さっきのユーズドの色合いのものとは。はい、はいはいはいいいんじゃないでしょうか。やっぱ面白いですね。濃い色だとよりなんか分かりやすくて面白いですね。濃いとか、さっきのコンビネーションの色とかだと、こう裏地とのね、色の差がある分、よりなんかね、この癖が見えやすいというか、強いというか、風に見えていいですね。はい、という感じでしたはい。で、まあ今日ね、初めてのデリバリーということで、ジエダの19年の秋冬のアイテムのデニムをね、紹介させていただいたんですけど、いかがだったでしょうかね。ちょっとね、初めてだったんで流れ悪かったかもしれないんですけど、なんか気になったアイテムとかありましたかね。ぜひね、あったという方はね、この動画の概要欄にその商品ページに飛べる URL を貼っておきますので、そちらからぜひね、チェックしてみてください。はい。で、今回ね、思ったことというかは、やっぱね、このもともとやっぱ 2way っていうそのギミックを
聞かせられるっていうのに加えて、あの色のね、色の展開も結構あるじゃないですか。さっきの通り、まあ、ブラックのユーズド、インディゴのユーズドコンビネーションとこの濃いインディゴっていった面で、そのなんだろうな、作りに加えて色でもこう見え方が全然変わってくるっていう面で、そこがねやっぱなんだろうな、面白いというか、その見る人ってかアイテムを選ぶ人によってもね、そのなんか見え方が違ってくるし、さらにその片方だけ裏返すのか、それとも裾だけ裏返すのかとか、両方裏返すのかとか、裏返さないで裾だけ上げるのかとか、裾をわざと出したままにするのか、ブーツインするのかとか、なんかねいろいろな組み合わせ方法というかがあって、というか人によってね、なんか自分の好みに変えられるっていうところがね、やっぱこのあの商品のね醍醐味というかだと思うので、ぜひねあの見てみてください。はい、という感じでね、初めてのデリバリー動画をね終わりにしたいと思います。ほなまた